プロ野球関係者によりますと、資金不足で経営の危機にあるカープは、近日中に解散し、太陽に吸収合併される動きがあるとのことです。今夜行われる球団カープの会議により、カープの解散について、最終的な決断が下される模様です。なんでや！カープなのか。諦めたらいかん。どこで会議やる。上から。岸本監督、解散だけはどうにか回避できんのですか。わしらも全く同じ気持ちなんじゃ。じゃあもう喧嘩なんじゃ。しかし今の広島はどこの企業も原爆でシャープも工場も失い、自分たちのことでいっぱいいっぱいなんです。とてもじゃないが支援をお願いできる状況じゃありません。そのくらいわしにも分かっとる。じゃけど解散だけは。なくしたらいけんでしょう。すぐにでも講演会を作りましょう。そうすればカープは生き返れます。講演会なんかで経営が成り立つと。この広島なら大丈夫です。プロ野球は親会社のためにあるんじゃない、ファンのためにあるんです。野球界の未来を照らす戦いでもあるんです。挑んだカープだったが、2試合とも巨人に完敗。一部の熱狂的なカープファンのフラストレーションが爆発し、スタンドからビール瓶が投げ込まれた。その破片が巨人選手の足に命中し、大怪我を負わせてしまった。巨人軍の怒りは頂点に達した。そう簡単に諦めなかったじゃないですか。プロ野球関係者によりますと、資金不足で経営の危機にあるカープは、近日中に解散し、太陽に吸収。カープだってそう簡単に諦めなかったじゃないですか。私たちは、プロ野球連盟へせめてもの抵抗を見せようとしていた。何の話ですか。
恋の話、つまりカープの話です。あんた一体何者な。皆さんまだまだやれることはあります。カープだってそう簡単に諦めなかったじゃないですか。プロ野球関係者によりますと、資金不足で経営の危機にあるカープは近日中に解散し、太陽に吸収合併される動きがあるとのこと。今夜行われる球団幹部の会議により、カープの解散について最終的な決断が下される模様です。なんでや、カープなのか。絶対に諦めたらいかん。どこで会議やる。ウェーバーから解散だけはどうにか回避できるのですか。わしらも全く同じ気持ちなんじゃ。じゃあもう限界なんじゃ。しかし今の広島はどこの企業も原爆で社屋も工場も失い、自分たちのことでいっぱいいっぱいなんです。とてもじゃないが支援をお願いできる状況じゃありません。そのくらいわしにも分かっとる。じゃけど解散、解散だけは。なくしたらいけんでしょう。すぐにでも講演会を作りましょう。そうすればカープは生き返れます。講演会なんかで経営が成り立つと。この広島なら大丈夫です。プロ野球は親会社のためにあるんじゃない、ファンのためにあるんです。野球界の未来を照らす戦いでもあるんです。その後カープは後援会発足を盾に太陽との吸収合併を拒否。その決断に広島中が歓喜してカープ後援会が発足されました。すると発足からわずか10日間で3000人以上の県民が入会したんです。ビジョン座も戦後長らく広島の人々に愛されてきました。ならばカープ同様、ファンの手で立て直すことができるという話です。申し遅れました。私、経済産業省地域復興課責任者の徳澤と申します。地域復興課、いわば復興のスペシャリストってとこです。奥崎さん、いきなり救世主の登場じゃ。今のビジョン座にファンなんておらんじゃろ。これは子供の頃からずっと大ファンですよ。僕らにできることがあればぜひ協力させてください。そうじゃ、孫娘も帰ってきとることじゃし、人手はある。いや、私で忙しいんですけど。徳田さん、僕たちにできることって具体的にどんなことがあるんでしょう。はい、皆さんもご存知の通り、広島市民の人々はカープの資金難を救うべく
町中の至る所に大きな樽を設置して募金を募りました。まさか。そう、我々が最初にやることは樽募金です。そんなことはできる？人様に金を恵んでもらってまで続けるわけにはいかん。もちろん。だから映画館ならではの新しい樽募金をするんです。新しい樽募金？そう、受付の横に大きな樽を置いて、映画を見たお客さんが帰りに楽しんだ分だけその樽にお金を入れる。それやります。創立7年目の5月、事件は起こった。その日ホームに巨人を迎えてダブルヘッダーに挑んだカープだったが、2試合とも巨人に完敗。一部の熱狂的なカープファンのフラストレーションが爆発し、スタンドからビール瓶が投げ込まれた。その破片が巨人選手の足に命中し、大怪我を負わせてしまった。巨人軍の怒りは頂点に達した。犯人を出さない限り、広島とは二度とゲームをしませんよ。犯人を探し出すことができなかったカープは、ついにセリーグ脱退を迫られた。そして、二人の男たちが現れた。ビール瓶を投げたのはわしや！わしらが犯人じゃ！彼らは窮地に追いやられたカープを救うべく犯人の身代わりとなって出頭した。二人が潔白だったのは誰の目からも明らかだったが、仕方なく巨人も態度を軟化させ、カープは球界にとどまることができたのだという。カープファンには負けた。ま、警察もうすうす
彼らが犯人の身代わりになって出頭したって気づいてたみたいで。そう簡単に諦めなかったじゃないですか。プロ野球関係者によりますと、資金不足で経営の危機にあるカープは近日中に解散し、太陽に急カープだってそう簡単に諦めなかったじゃないですか。たちはプロ野球連盟へせめてもの抵抗を見せようとしていた。何の話ですか？恋の話、つまりカープの話です。あんた一体何者な？皆さんまだまだやれることはあります。カープだってそう簡単に諦めなかったじゃないですか。プロ野球関係者によりますと、資金不足で経営の危機にあるカープは太陽に吸収合併される動きがあるとのこと。今夜行われる球団幹部の会議により、カープの解散について最終的な決断が下される模様です。
ディア。カーブ100なのか。絶対に諦めたらいかん。どこで会議やる。上馬から。私らも全く同じ気持ちなんじゃ。じゃあもう限界なんじゃ。しかし今の広島はどこの企業も原爆で社屋も工場も失い、自分たちのことでいっぱいいっぱいなんです。とてもじゃないが支援をお願いできる状況じゃありません。そのくらいわしにも分かっとる。じゃけど解散したらいけんでしょう。すぐにでも講演会を作りましょう。そうすればカープは生き返れます。講演会なんかで経営が成り立つと。この広島なら大丈夫です。プロ野球は親会社のためにあるんじゃない、ファンのためにあるんです。野球界の未来を照らす戦いでもあるんです。その後カープは後援会発足を盾に太陽との九州合併を拒否。その決断に広島中が歓喜してカープ後援会が発足されました。すると発足からわずか10日間で3000人以上の県民が入会したんです。このピジョン座も戦後長らく広島の人々に愛されてきました。ならばカープ同様ファンの手で立て直すことができるという話です。申し遅れました。私経済産業省地域復興課責任者の徳澤と申します。地域復興課、いわば復興のスペシャリストってとこです。北崎さん、いきなり救世主の登場じゃ。今のピジョン座に不安なんておらんじゃろ。これは子供の頃からずっと大ファンですよ。僕らにできることがあればぜひ協力させてください。そうじゃ、孫娘も帰ってきとることじゃし、人手はある。いや、私で忙しいんですけど。徳田さん、僕たちにできることって具体的にどんなことがあるんでしょう。はい、皆さんもご存知の通り、広島市民の人々はカープの資金難を救うべく町中の至るところに大きな樽を設置して募金を募りました。まさか。そう、我々が最初にやることは樽募金です。そんなことはできる。人様に金を恵んでもらってまで続けるわけにはいかん。もちろん。だから映画館ならではの新しい樽募金をするんです。新しい樽募金。そう、受付の横に大きな樽を置いて、映画を見たお客さんが帰りに楽しんだ分だけその樽にお金を入れる。
それやります。創立7年目の5月、事件は起こった。その日ホームに巨人を迎えてダブルヘッダーに挑んだカープだったが、2試合とも巨人に完敗。一部の熱狂的なカープファンのフラストレーションが爆発し、スタンドからビール瓶が投げ込まれた。その破片が巨人選手の足に命中し、大怪我を負わせてしまった。巨人軍の怒りは頂点に達した。犯人を出せない限り、広島とは二度とゲームをしませんよ。犯人を探し出すことができなかったカープは、ついにセリーグ脱退を迫られた。そして、二人の男たちが現れた。ビール瓶を投げたのはわしや。わしらが犯人じゃ。彼らは窮地に追いやられたカープを救うべく犯人の身代わりとなって出頭した。二人が潔白だったのは誰の目からも明らかだったが、仕方なく巨人も態度を軟化させ、カープは球界にとどまることができたのだという。カープファンには負けた。ま、警察もうすうす彼らが犯人の身代わりになって出頭したって気づいてたみたいで。
諦めたらいかん。どこでかんや。行くぜ、今から。カープはこの広島で生き続けます。